シンガー秋葉蘭斗です。今回はね、前回カラオケで歌ったラップちょっと披露したと思うんだけど、ちょいちょい俺もねこう頭の中に浮かんでくるワードっていうのかな、そういうのをなんかこうちょいちょいメモ取ったりして、残してたんだよね、メモリーに。でそれがいい感じにまとまってきたかなって感じたから、今回ちょっとねここいらで披露しちゃってもいいかなって思ってね、今動画撮ってんだけど、みんなもさ、なんて言うんだろう、この、コロナ禍、ウィズコロナの中で多分生活ってすごい変わってきたと思うんだよね。すごい大変になってる人が多いと思うんだけど、そんな中こう俺に何ができるのかなっていう、そう考えた時にやっぱそのメッセージを伝える、言葉を届ける、ただ単にこう演説したんじゃ政治家じゃないからそんなにさパワーないから伝わんないと思うんだよね。届かない、届かないんだよ、だから今回その前回ラップっていうのも、かかってくるんだけどここに今回ちょっとそのオリジナルソング披露しようかなっていう、あれもさすごいなんかこう毎日こう考えてさ、どんどん歌詞ができてって、日を経つごとに次の日になったらまた進化した俺がさ、いやもっとここはこうできんじゃないか、もっとここはこうできんじゃないかってどんどんアップグレードアップデートだよねしていく感じ、どんどん良くなっていって、で毎日やっぱこう成長していくわけだからさ、音楽的にも人間的にも、でもそれキリがないんで、それでいつだとっていうタイミングどんどん逃しちゃうんだったら、このね今本当に大変になってきてる今だからこそ、届けられる今のこの俺がね今の全力で届けられる言葉を使って、やっていこうかなって思って、そうだね。でもソーシャルゲームアプリとかもそうじゃん。こう最初からいいものでもアップデートしてどんどん良くなっていくみたいな、それに近いよね。こう作曲もそうなんだろうね。やったことないけど、いずれねやってみたいっていうふうに思ってるけど、だからちょっと今回はそんなねこの今の時世時代のこの、コロナでこう辛くきつい時代にちょっと少しでも一人でも、俺のこの言葉が届いて、励みになればなって思って、ちょっと出してもらうわ。で早速聞いてもらおうかな。タイトルはね「ウィズコロナ」。じゃあどうぞ聞いてください。ワン、ツー、スリー、フォー。コロナウイルスはさよならでいっす。むしろ言おうぜコロナウイルス。いつの間にやらマスクが日常。つけてないやつはひたすらヘイト。溜め込むウイルスにストレスヘイト。お国が言うには自粛で成長。矛盾が生じる GoTo イート。お店も負担ってどういう意図？マジで悪いのは感染者なのか、かかったやつが責められる風潮。一石投じたい俺の心情。このまま黙ってかかって煽られて終わり。そんな人生で終わらせないぞ。取られてたまるか俺らの心臓。今こそ立ち上がれ我ら日本。未来を照らすぞ狙って一本。コロナなんかに負けるなマジで。一緒に戦う俺らがガチで。だから言おうぜコロナウイルス。